つも皆様どもどもです。今回は、先般自作したリチウムイオン 12V バッテリーの充電について解説していきたいと思います。これは予備知識として非常に重要な内容になりますので知っておいた方が良いと思います。充電方法についての予備知識は、概要欄にリンク貼っておきますのでご参考に。最近はAmazonでも、リチウムイオン関連の商品が少なくなっています。これはやはり三元系といえども危険な商品だからですね。ほとんどリン酸鉄バッテリー系しか商品がないですね。リチウムイオン 12V 充電で抑えておかなければならない条件。充電管理は CCCV、 これは電圧は一定で、あるポイントからは電流制御かけて満充電にする方法です。ニッケル水素などよりはシンプルです。満充電電圧は 12.6V、 充電電流は 1C が基本になります。 3000mAh なら 3A 充電可能ですが、メーカーによりこの値は異なります。サムスンは 1.5A 推奨です。自分が充電に使えるであろう充電機器は3つあります。1つは電圧と電流が選べる低電圧電源です。ただしこれは先に述べたように、CC 充電はできても CV コントロールができません。もし使うなら計測しながら 12V 時点で止める必要あります。二つ目の充電方法は、ソーラーコントローラー使う方法です。入力側に前述の低電圧電源をつないで 18V 以下で流してやります。ソーラーコントローラー側で充電制御してくれますが、電流コントロールできないので低電圧装置側で一定電流、最大でも 3A 以下にしないといけないです。リチウムイオンバッテリー対応製品じゃないと使えないので注意です。3つ目は現在私が使ってる方法、 iMAXB6 バランスチャージャーを使うやり方です。おそらくこれはパチモンで正規品ではありませんが、必要な機能はあります。満充電電圧 12.6V 設定はリポモード 3.7V 3セル設定で可能になります。この機器の使用上、リチウムモードでは単セル 4.1V までしか充電できないので 12.3V 満充電で終了してしまいます。まあ現実的に 12.6 でも 12.3 でも大した違いはないですし、 12.6 に対して 95% の容量は充電できるのですけどね。この充電器は外部電源必要なものなので、ノーパソの AC アダプターつないでます。16V 4.5A 出力のものです。電源は 10V から 20V 6A までの対応です。バランスリードは使用しません。なぜなら BMS がバッテリー側についてますからね。バランスリードは BMS がないリポのラジコンバッテリーでは必要です。
設定方法は少しややこしいところもありますが、バランスリードを使わないシンプルチャージになります。適当にボタンあちこち押してリポモード 3.7V にします。充電開始時に電流設定を変えて3セル設定にすると 11.1V 表示でスタートできます。これで満充電 12.6V 充電できます。すでに 12V 以上は充電できていますが、 12.3V まで追い込み充電しています。なぜ 12.6V まで上げないかというと、劣化してるハイバッテリーセルだからです。新品なら 12.6V にすんなり上がるとは思いますが、充放電繰り返すとセルバランスが少しずつ悪くなるはずなので、無理して満タンは目指さないです。極端な話、12V あれば十分実用になります。ポータブル冷蔵庫用ならインバーター不要なので 10.6V が下限電圧になります。そこまで使えれば十分ですね。インバーター使用時は 11V が下限になります。マキタバッテリー例に挙げると、理論上は満充電で 4.2V 5直列なので 21V なのですが、実際には安全考慮して 20V くらいで満充電になります。 95% なら 19.95V です。 12.6V から 95%、 11.97V あれば実際は御の字ってことですね。ちなみにリン酸鉄バッテリーでも同様で、劣化が進むと満充電電圧は低下していきます。リチウムイオンセルよりは劣化の度合いが低く、長寿命で爆発しない安全バッテリーとして普及していますね。ともあれ、キャンプでしか使わないリチウムバッテリーなので十分です。いかがだったでしょうか。作ったのはいいけれど、充電のことも考慮するとハードルは高いですが、それなりの環境がすでにあるならば手軽に楽しめる 12V リチウムバッテリー自作についてでした。この動画が役に立ったと思った方はチャンネル登録、高評価、コメントお願いいたします。わかる範囲ですけど質問などもお待ちしています。それではまた。